ございます。おはようございます。おはようございます。おはようございます。今のは田村さん、田村さんがこういう今クラスを経てるその後は3回伊達先生さんがなって出る時間は22から22時、はい、あと2時と4時半あと分かって、あと分かしたら先生さんだからその時起こすした朝も元気に6時から散歩してます。はい、で、2K さんも4時前の3日目、はい、朝は4時連動しっかり入れました。はい、じゃあ元気解消ですね。はい、千代子さん、千代子さん今熱も下がってますが、はい、大丈夫。昨日から夕飯ちょっと5割食べた。5割食べた。今元気になってる。うん、朝もコール呼んで、うん、お腹がビコビコから、うん、早いご飯食べて、あと、どのぐらい食べた？5口食べた。はい、以上です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。休息なさいね。
一生懸命伝えようとしてくれてるので、はい、だいぶ分かりやすいと思います。以前と比べてこう日本語能力の上達とかそういったものはしてると思いますよ。あ、はいはい、勉強もしてると思います。だいぶ入居者さんとコミュニケーションも取れてるので、はい、はい、外国人の方から引き継ぎを受ける上で工夫をしていることとか、今までとちょっと変えたこととか、そうですね、やっぱり細かいことになると難しいことがあるので、そういうのはやっぱり分かりやすく伝えるようにはしていると思います。難しい言葉を使わない、やっぱり日本語独特のニュアンスは難しいときもあるようなんですね。でそういうとき本人も聞き返してくれるので、言葉を変えてみたりして伝わるようにはしています。ありがとうございます。日本人の方から引き継ぎを受けるときと外国人の方から引き継ぎを受けるときでやり方を変えてるっていうことはありますか？特にそんなにはないですけれども、彼女に関しては分かんないときは本当に聞き返してくれるので、どういう意味っていう感じ で、どうしても分からないときはローマ字にしてみたり、あの携帯で変換してみたりとかやってますね。でそうすると理解して分かったっていう感じなので、基本的には大きくやり方を変えることなく日本人と同じように引き継ぎができてます。分かりました、ありがとうございます。はい、一番苦労したお仕事っていうのはどういうのがコミュニケーションかなって思いますね。あ、それは利用者さん、スタッフ、ね、どちらも、はい、事前に利用者の方に外国人の方が担当されますとか、はい、ご説明とかもされ、あ、最初に来た段階でこうちょっとぐるぐるさせていただいて、こう覚えてもらうっていうところから来てるので、はい、あ、その一回見たな、あ、この人見かけたなっていう感じからだんだん入っていくって形にさせていただいてるので、はい、そんなにこう違和感はないですね。あ、そうなんですね。でご家族の方とか評判というかどうなんですか、外国人の方は。意外に看取りとかマリン上手で、理恵さんとか特に夜勤とかも皆さんやってらっしゃるので、看取りもきちんと対応してくれたりとか、あのやっぱり自分なりの言葉できちんと表現していただけるので、あの結構スムーズに入っていくっていうことと、やり取り段の中で何か困ったことは主任に行く、主任から今度、はい、あのまた上に行くっていう形になってるので、はい、そんなに、ま、そこで困ったってことはないですね。ただやっぱり外国の方も家には帰らないでお金貯めたいっていうのが今あるので、とりあえず資格取るまでは行きます。資格というのは介護福祉士に向かって。あ、素晴らしい。なので一生懸命今 N2 とか N3 とかね、取得する最中なので。介護福祉士の資格って最初はご存知なかったですか？最初から意識されてた？分かってました。あ、そうですか。やっぱりこう5年、ね、3年しっかりやって4年、5年目で受けて、はい、でね、将来的にはまあ、ね、あの永住権も取れるっていう、ね、話もされてたので、はい、まあ、全員がどういう形になるか分かんないんですけど、やっぱりその論評には動いてると思う。やっぱりね、ヒエさんとも分かってくるし、はいはい、年寄りもね、慣れた顔の人にこう頼みたいっていうのがやっぱり、うん、そうですよね、理想ですもんね。短期間で帰ってしまったらもったいないんですよね。まして、ヒエさんとかやっぱりね、ストレートにちゃんとこう受け入れてくれてるから、はい、余計ね、やっぱりアイドル的になっちゃうから。日本語は十分理解してるし、漢字も読めるので。ああ、漢字も大体、はい、ね、結構難しい字とかも。あ、分かります。分かんないけど自分たちちゃんと調べるし、調べるのはスマートフォンとか iPad で必ずやっていただけるので、そんなに問題はなく、今頃はちゃんとあの私たちも LINE のツールを使ったりして、はい、何かあのこういろんな伝えたいことも LINE で、はい、や休みの交代だとか、 あと何か、はい、あの書類的なものがあれば、はい、きちんと LINE とか通じたり
やっぱ夜勤とか早番遅番もあるので、はい、絶対その時間に連絡できるわけじゃないので、はい、そうするとそういう記録で残るものがあれば、はい、ちゃんと返してくれるし、はい、どうですか、現地で学んできたことっていうのはどの程度こう活かせているとか、スタートラインとしてはどのレベルのレベル、基本的なものをできてもやっぱりこうお年寄りがそばにいるとまたちょっと違うじゃないですか、はいはい、あとこう学校で私たちが学校で勉強すると同じで、はい、教科書があってね、ご説明されてもやっぱり現場にすぐ対応できるかって言ったらそこ難しいところがあって、やっぱり現場のお年寄りたちが日々違うわけで、はい、今日はこの状態だけど明日は熱があったりするかもしれないし、もしかしたら本当に重篤になっちゃうこともあるので、あそこはコミュニケーション取りながら今日は朝食でしっかりするとか、あとはちょっとおかしい時はなんかおかしいですって声かけてもらえる、必ず自己判断はしないということが徹底されてるので、そこはきちんと守れているというか、意識されているという、はいはい、こう問題を抱えてしまうようなことはなく、ちゃんと共有できるような、うん、これから技能実習生を受け入れようという施設さんとかも結構今多いんですけれども、まあ、そういう施設さんに向けて、なんとかこう、受け入れ経験がある施設としてのアドバイスというか、私たちもやっぱり全然わかんない人が初スタートだったので、一回受け入れ施設のところに行ってお話を聞いたりとかしました。なんかやっぱり現場だけやってるわけじゃないので、例えば外国の人が来るって保険だとか仕送りだとか、あとはなんか年末調整、いろんな問題が加えてくるわけなので、うん、まあ、それは結構今でもしっかりしてますけど。あ、そうなんですね。それは担当者の方を一人決めてこう担当するような、やっぱりこう外国の技能実習の方ってツールがすごいので、うんうん、こうやってこういう税金のやり方をしてますっていうと、私のところこうしてもらえないとかってなるので、まあ、そういうネットワークもすごいから、そこをその都度対応しなくちゃいけないのは、まあ、私たちも勉強です、ね、結構じゃあ要望とかもきちんとしっかりされる。そうですね、自分が外国に行ったら同じことしろってのは一つ全然できないと思う。右も左も分からないですもんね。すごいなって逆に感謝ね、私はそうです。帰国とかの頻度は最初に約束で決めておいたりっていうことがあるんですか？お正月休みとかも基本的には帰らないという約束に最初から、約束っていうか自分たちも帰らなくていいっていうことで、まあ、帰るとやっぱお金とかいろいろ大変じゃないですか、やっぱり少しでも仕送りしたい方に回してるので、よくね、 Wi-Fi は寮なのに必須だって聞きますか？そうですね、ついてます。Wi-Fi がないと何事も通じないし、やっぱ寂しさも出てくるし、そうですよ、お子さんもいらっしゃる方もいるので、はい、まあ、さんとかお二人さん、お子さんいたりとか、できてたりするので、やっぱそれでもね、ちょっと仕上げない、不安なことも多いと思います。なんかそのやっぱり、実務者研修に送り出すのっていう、施設との協力とか理解がないと、そこがかなり難しいのかなと思っていて、介護士になってもらうためには、そこの理解があるっていうのがすごく今気づいてるなと思って。施設としてはやっぱり皆さんに少しでも取ってもらいたいので、拡大契約でみんな取ってもらってるので、日本人とか外国人っていうのではなくて、はい、どんどん研修に送り出すっていう、はいはい、その時は大変だよね、実際役立つの。そうですよね、先々を見据えればっていうのもありますよね、自己流になっちゃうと覚えないけど、最初に今ここでいいですかって確認っていうやり方をしてって、ちょっと進んでもらえば、その基本さを覚えてしまえばそんな大変じゃないけど、やっぱ自己流が入っちゃうといろんなとこ負担がかかったりとか、自分だけ追い詰められたみたいになっちゃうけど、その時に、まあ、きちんと聞けるか対応できるか、やっぱりコミュニケーションなんですよね、そこができれば結構いけると思うんですけど、なんかもう本当に外国人でも日本人でも同じですね、はい、そうですところって、はい、育て方なので、ね、なのでこっちから教えるよりはこういうところに入っていただいて、施設のとかのユニットの中でやっていただいた方が覚えやすい。なるほど。それでもどうもダメな時は私たちも手を貸すけど、基本的なものをちゃんと教えてユニットに送り出せば、あとはなんかそれなりにユニットを育ててくれるので、その辺はそこでお任せするしかないですよね。外国人の方同士のトラブルとかっていうのは全然ない、一緒に暮らしてるっていうか、やっぱりね、ちゃんと腸がいるから、その方がこうピシッと、そう、なんていうこう司令塔になってくれてるので、
まあ、その人とかリエンさんとかもそういう人に、こうある程度年配で分かるような人にこうちゃんと声かけてれば、はい、そこで繋いでくれるの。そういうこういいですね。年々関係ができてくるとどんどん新しく今後受け入れるのもスムーズですよね。そのぐらいだから伸びも早いです。ああ、そうなんですね。あれさんに1日密着したいみたいな。私のが緊張しましたね。はい、皆さんこんにちは。リエンと申します。ベトナムから来ました。今日本に2年目住んでます。よろしくお願いします。日本語って難しい言葉だってよく聞くんですね。私たちは生まれた時から喋ってるからわからないんですけど、私話すちょっと聞こえ大体わかる、でも漢字難しい。ああ、そうですよね。どうやって勉強したんですか。仕事から働いてると。外語仕事、はい、日本人と働いて、はい、他の仕事は、はい、もう日本人じゃない、日本人働いてないから、他の仕事をみんな同じ国働いて、だから外国仕事はみんな一生懸命日本語を勉強、みんな今でもみんな話す時たくさん言葉わからない。なるほど。ビデオ授業のビデオとか、授業のビデオ、隣のユニットのヒエさんに、はい、先ほど聞いた時にヒエさんよりの方が後からこちらで働き始めたって聞いたんですけれども、はい、同じお家に住んでらっしゃるんですか、ね、同じ家に住んでる。新しく来た時に何かこうアドバイスしたこととかってありますか。みんな教えてくれた。でもヒエさん、私は保険から皆さんあまり分からない、他の人を教えて、あ、みんながこう皆さんいろいろ教えてあげる。でも一生懸命介護の技術を教えたよね。なんか一生懸命試験を受けるのに、みんなでね、特訓だったよね。4人が特訓して教えてくれてね、やってくれたんだよね、皆さんもね。日本に来る前に栃木県ってどういうところとかってなんか聞いてましたか。全然分からないで来ましたか。面接、面接時、YSI の前も今日は働いてだけ知ってる。だけ、あ、じゃあ栃木県がどういうところかってあまり知らない。来てみて初めて。思ってたのと違いありましたよね。どういう、ベトナムでみんな大体東京と大阪、東市町知ってる、みんなベトナムで想像するとき、日本は見るいっぱいとか、でも栃木聞いてよびっくり。見るない。にぎやかを住みやすい。住みやすい、あ、よかったです。友達と今日もみんなくせ。日本のご飯はどうですか。こうご飯大丈夫です。大丈夫。味で苦手な食べ物はあります。ちょっと納豆だ。厳しい。納豆厳しい。逆に食べてみたら美味しかった日本のご飯とかあります。みんな寿司好き。あ、そうなんですか。生の寿司。生の大丈夫なんですね。生も大丈夫です。好きなお寿司の種類は何ですか。マグロ、サーモン、エビ。エビ、エビ、あー、お茶碗蒸しをいつも食べる。そうだ、お茶碗蒸しを。休みの日は何をしてますか。あ、休みの日、うん、自分の生活、掃除とか、買い物とか、でもたまには友達遊ぶ、もうコロナから少ないなって感じですね。遠いところ行かない、危ない。今まで困って電話した時はどんな内容で相談したんですか。何が困って電話しました。電気なくなるとか、と水道もない、となんか壊れる時電話して、直してもらってもいいですか、とお願いします。すぐ対応して直してもらいました。安心。
電話して、うん、塩山さんもすぐ来るから、うんうん、心配しないで全然大丈夫。お買い物とかの生活も困ることってそんなにないですか？うん、ない、ね、今もない。スーパー近くだって聞いたんですけど、スーパーは近く、うん、自転車で10分ぐらいかかる。1週間1回だけ。家族と毎日話したりするの？毎週はフェイスブック今慣れるから、ね、今慣れた。最初は毎日電話して、今少ないな。ベトナムで帰んなくていい。今日本にいた。このコロナは、どこも行けない、うん、旅行行きたから、どこにも欲しい。そうだよね、ディズニーランド行きたいだもんね。ああ、そうなんだ。コロナじゃ行けなくなったもんね。今、確か交通は電動自転車を使われてるんですか？自転車はもともとベトナムでも乗ってましたか？もう自転車は子供、自転車もらったから、ありがとう。宇都宮駅も自転車もできて。ここうち？ここみんなで台所使うの？はい、へぇー、綺麗ですね。うん、綺麗。今週はここでみんなでご飯食べるの？はい、あ、洗濯機外に2台あるんだ。あー、みんなじゃあここで洗濯して、はい、洗濯はみんな別々？別々。あ、別々なんだ。これゴミの分別の方。ゴミの分別、日本細かいですよね。ねえ、食べるまで大変だったですよね。これなんか当番決めたやつやる。うん、当番。施設もいい、施設、うん、みんな施設の人いい人だよね。いいよ、お米もいっぱい、うん、お米、そうね。あ、お米もらった。お米ってどれ、これ？見たい。お、すごい。うわ、すごいね。助かりますね、これだけもらえたお米。ね、主食だから。食べきれないもん持って。他の、お友達の施設とかであるんですか？なかなか聞かない。何？嬉しい。何も買ってない。あ、全部揃えてくれて。私たち来るのは、うん、何も買わない。へえ。はい。全部ある。他は自分で買うところもあるんです。うん。掃除場。掃除場。掃除場。これ、掃除場。そうなの？はい。でもベトナム語。ベトナム語。これね、シータがこれしてみんながかる、うん、これちゃんとみんなこれ守ってやるの？はい、通常、うん、これゴミは1週間、うん、床掃除、どんなところ掃除、2日間1回掃除。ああ、そうなんだ。だからこんなに綺麗なんだ、ちゃんとやってるから。今日はそう、シータが25日。これ掃除当番の人はお仕事が終わってから掃除するの？あ、ない、うん、仕事終わって掃除して、うん、え、これ何人が書いてあるんですか？これ内容の掃除。あ、何をするか。はい、ちゃんと決めてある。なるほど。これ誰が作ってくれるんですか？私たち。自分たちで。うん、会議じゃない。5人一緒に相談して、お話しします。あ、そうなの。こういうの作った方がいいよねって話になったってこと。喧嘩しないようにね。大切ですよね。確かにね、役割分担大事ですよね。はい、はい、じゃあどうも、ありがとうございました。また、はい、また頑張ってくださいね。はい、頑張ります、はい、お疲れ様でした。大学では何を学んだんですか？私、看護師。看護師。ベトナムの看護師さんの資格を持っている。はい。どうして看護師を選んだの？選んだのは、うん、世話してみんな元気になって、ちょっと気持ちいいくなってるから、それ好き。介護も似てますね、そういう意味では。みんなを、ね、ちょっと似てますから、日本行く前に介護を選んで。介護の仕事は持ってたのと同じ？違います？全然違う。施設は少ない。あ、ベトナムの介護はあまりいない。そういう仕事が、こういう種類の仕事がない、ベトナム。施設
独自宿がお年寄りはどこで暮らされてるんですか。しのりはお子供を一緒に住んでる。あ、施設は、値段高いから、看取りはベトナムの方でも経験はありましたか。看取り受けてあります。あ、看護師さんをされてた時、ベトナムと日本で何か違いはありました。違います、でも大体人間同じぐらいでしょ。すごくその時の様子が新井さんの話ではご家族の方からもすごく皆さん感謝されていて、素晴らしかったってことなんですけど、その時、そろそろなくなるから状況、だから、お金も使えて、それでちゃんと入れる。リエさんとしては今2年目ですかね。日本に来て丸々2年ぐらい。日本に来るときは何年ぐらい日本にいるつもりでいらしたんですか。ここ契約は3年間。今で出社からみんな契約3年間。来るときはどういう気持ちだったんですか。5年間は大丈夫、3年間は離れない今その来る時の気持ちと日本で2年間働いてみて何か気持ち変わったりはありますか。気持ち、気持ち変わってない。変わってない、大丈夫。前は、日本行って、たくさんいろんなとこ、ことは分からない。ちょっと怖い、そうですよね、ちょっと心配でも前みんな、いつも困ることがありますか聞いて、安心、困るとき、新井さんと知れる人、電話して教えてくれる、だから大丈夫。今ホルンのみんな慣れた。技能実習は一番長くて5年間っていう制度ですよね。その先に特定技能っていう在留資格があるってご存知ですか。知ってます。あ、知ってますか。あ、それはどこで知りました。あ、インターネットで知ってて。特定技能にこう移行したいって言っているお友達とかお知り合いの方っていらっしゃいますか。あ、みんなもう、今来年契約終わったから今みんな考えてるね。あ、そうなんですね。リネンさんはどうですか。特定技能に変更することも考えようかなという感じなんですか。ここを残るは大丈夫。残る大丈夫だよね。私たち友達、20人が20人、栃木県、いろいろ施設働いてます。でも今ここ一番いい施設、どういうとこが一番いいって思ってるんですか。本当で住んでるところと仲間も大丈夫。今私生活より全然大丈夫。お部屋別し何もある。さっき特定技能の話もありましたけど、その上に在留資格、介護っていう資格があるのってご存知でした。知ってます。あ、それも知ってます。介護福祉士の資格を取るとそれの在留資格介護で長く、日本にずっと住めるんですけれども、そういうのって興味あったりしますか。あ、知ってます。あ、そうですか。介護、ラジオシカロ、介護で10年間、10年できる。あ、ずっと大丈夫です。あ、ずっ ずっと、家族も一緒に呼べる。はい、介護福祉士の合格をすればその資格とかも取れるんですけれども、試験にもチャレンジしてみたいなとかそういう気持ちってあったりしますか。条件は介護5年間して受ける条件、予定でしょ、受けるでしょ、だよね。そうすると長く日本で働くことも考えられてるっていうことだと思うんですけれども、日本で長く働きたい理由ってなりますか。子供から、日本は漫画を見て、とテレビでも映画見たら、日本綺麗だ、景色を綺麗、とも一回行きたい。他の国と迷いました。迷ってない。あ、嬉しい。僕ね、日本は有名な国。あ、そうですか。みんな安全から
あ、うん、安全はやっぱ魅力的な、うん、と、泥棒もいない、泥棒もいない、うん、と、綺麗ゴミ、そのゴミいない、うん、他の国迷ってない迷ってない、そうですか。